入り口にいます。先輩を連れてますが、例のごとく何の事前のご連絡もなく来てしまったので、去年からできたんだね、このマリーナファーム。マリーナファーム、こんなのもあったっけな。地魚、いやいやちゃん別に何もしないんだよ。始まりました。仕事をしてまして、これから戻ります。今佐島、新しくできたカフェということです。ここはいいですね、なかなか誰もほとんど人がいないで、600円、あ、ほんと普通のお値段です。でもいきなりこんなのができちゃうと大変ですね、近くに住んでる方々も。バスがなかった今日。さて鎌倉に着きました。もう5時です。東口で待っているということなので、東口か寿司で今、先輩にご挨拶をしまして、鎌倉です。すげえ動画、動画です前からいつも通りのです。いや、めっちゃかっこいいです。有名なギタリストなの。オーナーが、このオーナーはこの方のお母さん、この方は息子さん、めっちゃいいですね、これかっこいい。あ、山塚の方も引っ張る。こんにちは。すげえ、こっから家に入ってくるの？家に神様いるんで。すげえなこれ。すみません。マジっすか。こんな感じでアプローチするの？そう。めっちゃ面白いっすね。でここは遊び場な感じですね。何ですかこれ。あっちで撮った。超かっこいいぞこれ。すげえ。うわお。焼き鳥。